キヨキヨハロー YouTube 明けましておめでとうございます。明けましておめでとうございました。なんと今日はキャプテン翼大阪に来てます。えほんまや。今日はね、えげつない企画をちょっと撮りたいなと思ってまねして、はいはい、いつも思ってまして、いつもね、ここでまあ対決とかしてなんかいろいろボールぶつけたりしてるんですけど、はい、ほんまにボールぶつけてほしいというか、ボールぶつけてもらっても困らんっていう人がおるんです。そんな人おらんやろ。そんな人が YouTube は会にいまして、早速お呼びします。この方です。お願いします。オスー、ありがとうございます。オスー、殴られやけんぜーす。殴られやけんさんです。ありがとうございます。普段ね、顔面をこう、はいはい、バンバンバンって殴ると全部かわす。そうです。すごい。当たったことないですよね。ほぼ当たったことないんですけど、はい、まあ、格闘家の方は当たりますけど、素人の人はほぼ当たんないです。殴っていらっしゃる。不意に。不意に。いや、不意にではないでもそれでまあ、全て避けれるということで、はい、今回僕らのキックを、はいはい、避けれるのかという、はいはいはい、試したことないですよね。いやー、これはいいですね。多分当たるね。当たるね。当たるし、その服ちぎれますよ。あ、お前ちょっと着替えてきていいですか。あー、そうですね。ちょっと忘れて、このままやったらいいですか。はい、すみません、すみません。あの感じ多分3試合池崎みたいな衣装嘘や、嘘や。まあ冬ですからね。うん、めちゃくちゃ寒くなって。寒い。お願いします。すいません、着替え終わってきました。サッカーユニフォームです。サッカーユニフォームじゃないです。え、サッカーユニフォームじゃないです。ちゃいます。どれから突っ込む。いや、もう全全身やん。全身すね毛濃いとこから行こうかなここやな。ここまず、まあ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 ロナウドやもんな。いや、いやロナウドこうやから。ちなみに言っときますけど、冬ですよ、もうねえちなみにですね、はい、こっから蹴るんですけど、避けれますか。どうやろう、やったことないんで。顔面だけじゃなくて、ボディもありでいいですか。もちろん。この写真ですよ。一回この、これ試してみ。素人やったら絶対当たらんすよ。そうやけど、もう素手は危ないよ、一応。大丈夫ですか。いや、絶対あかん。いかつすぎるやろ。対決方法にしましょうか。対決でいきましょうか。はいはい、先に当てれるか。ほんまに分からへん。俺未知すぎて分かる。当たると思ってるもん。どっち。俺は当たる。俺ほんま当たると思う。でもそれはパンチ打つ人をみんな思ってる。やんな、それがおもろいな。未知数やね、ほんまにこれは。うん、絶対当たる。ほんまに当たる。俺人当てるの得意やもん。俺人当てるの得意やもん。俺人当てるの得意やもん。何それ。こいつめちゃめちゃ人当てるの得意なじゃあ行きましょう。お願いします。はい、このスピード感が分かんないんで、はい、見させてもらっていいですか、シュートを。どうしよう。嫌です。なんで。キュンキュンされたくないなと。いや、怖い怖い。じゃあ蹴ります。蹴ります。すごいっすよ。マジっすか。蹴ります。うわ、なんか怖いな。今は思いっきり蹴られない。多分あ、ガッサだ。うわー、ももむっちゃ上げる。いや、怖っ。怖え。怖こんなん。でも今5割ぐらい。はい。今のでそうなんすか。早いっすね。いけそうっすか。今のやったらいけんちゃうかなとは。何決めるんすか。いや、先行高校のじゃんけん。何の話。いや、なんか先行高校の。今日は何曜日ですか。でも知らん。最初はグーじゃんけんほい。新しいですか。新しかったな、今。新しいですか。新しい。最初はグーじゃんけん。最初はグーじゃんけん。なんで負けたか明日まで考えてください。引き分け、ずっと引き分け。そうしたら何かが見えてくるはずです。何も見えへん、指先しか見えない。最初はグーじゃんけんほい。最初はグーじゃんけんほい。3番目で2人やで。いきます。マジで当たるよ。当たるすいません、なんか。いやいや、避けます。ちゃんと見てた、分かる。あ、違う球質や。球がそっちに行ってなかったいや、でもここ行ったとして俺らはこうなるやん。なる。でもちゃんと見てこうやってた。まあ、避けてはったな。すごい、頼む。お願いします。わかった。足
足はなしや。だってボクシングこんなとこにパンチ込む。確かにこうやってて、うん、こんなやつおらん。トータルテンポスさんだけやん。トータルテンポスここより上にします。ボディより上で。なるほど。白い部分ね。いいですか。白い部分、ね、白いとこより上で、上でズボンは。なるほど。ここは殴られるもんな。はい。おぎおぎおぎ、ぜひお願いします。じゃあそれでお願いします。あざす。じゃあもう一回梅ちゃんで。梅ちゃん、もう一回。もう一回梅ちゃんで。顔、顔狙おう。顔、顔やな。顔を狙い当たったらええやん。お願いします。あーむずっ。どこ蹴ってんの。どこ蹴ってんの。これ殴られやじゃなくても買っとくだけでいいかもしれないほんまや。ちょっとあんなこと言ってくるから、もうちょっとやっちゃおう。やっちゃって。次右足の7割と7割かと思ってた。じゃあ7割の威力で。はあ。どうやった。いやいや当たったなと思った。蹴った、うん、蹴った瞬間梅田にやったらあーっていうなってる。ちゃんとボール見てた。まっすぐに蹴られへん。このままやったらあかん。俺次銃で蹴ろ。よし。うわ、早っ。ここ、ちょっと待って、当てよ。さっき何本何割。おい、もう6、7、10にしよう。梅ちゃんのいい心があかんって、人を狙うのはあかんって言われたかもしれんけど、今回 OK。 これええ人やもん。ええ人やね。避ける人やね。いい人、これ許してくださいね、本当に。うん、よっしゃ、マジで当てよ。うん、当てて。お前好きやろ人当てんの。当てろ。当てさせていただきます。当ててくれ。割と当たるコースには行ってるよ、ちゃんと。今のいいコースじゃない。立ってたら当たってた、絶対。避けてたよな。避けてた。てか、ボール見てるよな。俺らやったら、これでこうやもんな。ちょっと、いいことかな。何フェイントで。あ、それはあるよ、うん。お願いします。余計なスピードが間に合わなかったっすね。顔に当たってに。え、顔に当たりました。はい。顔に当たパンチよりか威力はなかったっすね。まあそうですね。このなんかパンチって中に来る重みなんですけど、なんかあんまパンチの感じだとあんま中にはない。表面上だけ。表面上だけ。当たった。だから検証結果で言うと、はい、やっぱサッカーボールは避けづらい。避けづらい。無理。軌道が読まれへんのもあるしな。もう蹴ってしまったら。そうなんすよね。確かに。あ、そうね、うん、一応ボールをずっと見てたんですけど、どっちに行くのかあんま分からへんくて、判断がこの辺になってまうんですよ。あー、なるほど。そう。はい、殴られ屋ケンジさんとねコラボさせていただいたんですけど、殴られ屋ケンジさんのチャンネルでも私たち出演させていただいてます。どんな動画でしたっけ。これはですね、はい、元キックボクサーとサッカーの人やったらどっちの方が蹴りが強いのかっていうのをやりたいなと思って。あー、確かに気になりますね。気になります。でしょ。どうなんやろ。早よ蹴りたい。え、こいつで蹴っていいんですね。で、どれだけ蹴ったか。人でやったらあかん、そういうの。死。死。上ちゃんが死ぬシーンは概要欄に貼ってます。お願いします。お願いします。